て続いては、調布市と姉妹都市名約を結んでいる長野県木島平村からおすすめ旬情報をお届けします。自然いっぱい木島平村おすすめ旬情報、アンテナショップ新鮮屋からご紹介します。さあ、この時期のおすすめなものといえばどんなものがありますか？はい、冬ではお漬物が大変おいしい時期となりましたので、今日はこんだけの漬物を用意しました。うわ、こんなにいろんな種類があるんですね。はい、でこちらはほとんど野沢菜って書いてあるんですが、野沢菜って一言で言ってもこんなにあるんですか？はい、やはり信州ですので野沢菜漬けがメインということで、いろんな種類を用意してございます。中でもこの時期おすすめのものってありますか？はい、まさに冬季限定ということで、本日冬季限定の本漬け野沢菜を用意しております。低温熟成という製法がございまして、寒い外気に触れさせることで野沢菜がゆっくりと熟すと。木島平の寒さを生かした野沢菜漬けということなんですね。はい、そうです。というわけでこちらに野沢菜漬けをご用意いただきました。まず野沢菜漬けだけでいただきます。うん、熟成ということなので味が濃いのかなと思ったんですけど、そんなに濃くないんですよね。そうですね。でもこうやって噛んでると旨味が口の中に広がりますね。はい、それがこの野沢菜の特徴になりますね。せっかくなんでご飯と一緒にいただいてもよろしいですか？はい、どうぞ。いただきます。じゃあまず野沢菜をいただいて、ご飯も、幸せな味ですね。もちろんご飯にも合うんですけど、お茶受けにも良さそうですよね。あ、そうですね。はい、この時期温かいお茶と一緒に野沢菜いかがでしょうか？